全然来ない。ここに100円1万がそれいいですか？はい。ということで、畑の休日 in 秩父でした。ちょっとグランピングが良すぎて、今度ちょっとキャンプしたいなっていうことに気持ちになってますね。ちょっと焚き火が本当に良すぎてハマってしまいそうなんで、もしかしたらね、イラジーノとオートキャンプとかできたらいいかもしれないですね、今後。ということでね、またお願いします。では、よいしょ。